はい、今回はネットイズのモハンことエラントゥ、こちらをやっていきます。プレイするのはエレメンタルレルムですね。日替わりでタイプの違う、クリスタルとエッセンスが手に入ります。場所はオースキープですね。このおっちゃんに申請してやりますね。ランクはですね、プライマリー、インターミディエイト、アドバンス、スープリーム、アルティメイトと分かれています。で、アルティメイトが一番もちろんいいんですよね。エッセンスとあとクリスタルですね、まずというか、まあ、確実に、ドロップします。まあ、ですから、まあ、必要条件があるので、ウェポンレーティングが、315で、フルアーマーレーティングが、1300、こちらをまず条件クリアするように、装備の強化進化を、頑張ってくださいって感じですかね。で、その下のスプリームとかアドバンスだと、クリスタルとかエッセンスがドロップしないときありますので、アルティメイトを推奨します。ちょっと周り強すぎだよ。追いついたときに半分減ってんだけど。最高ランクなんでめちゃくちゃ強い人ばっかいる可能性が高いですよね。参考にならない動画になってしまいました。ドロップはこんな感じですね。エッセンスが2つ、クリスタルが8ですね。まあ、ダブルで消費2倍にした方がいいと思います。